これもアルミが入ってないじゃん。焼き鳥職人。冷凍だからね、そのまま冷凍そのまま焼いちゃって解凍ができずに。なるほど。でいいよ、置いといてもいい。あ、興奮。肉肉しい。じゃあめっちゃん、じゃあいいよ。私は愛車のフォレスターの紹介動画やフォレスターに搭載しているタイヤトーンの音質紹介動画、在宅勤務環境の動画やガジェット動画、またキャンプや旅行の動画を作っています。気に入ってくれたらチャンネル登録をよろしくお願いします。